ハレルヤ。礼拝に来られた皆様を歓迎し祝福します。礼拝が始まる前に皆さんの携帯の方を確認して電源を切るかマナーモードに設定をして皆さんすべてが礼拝に集中できますように協力の方をよろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは私がお祈りをして礼拝を始めたいと思います。お祈りします。いつまでも私たちを愛してくださる神様、また私たちの父となる神様、主の皆を褒めたたえます。この時間、主が来られ、私たちが捧げるこの賛美と礼拝を主が受け取ってください。この礼拝の最初から最後まで主が共にいてくださり、また導いてくださり、すべてを主だけが受け取ってくださることを信じて委ね感謝しながら主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アメン。その場でお立ちになって共に賛美いたしましょう。喜びを持って拍手しながら共に賛美いたしましょう。雨には栄え御神にあれや、土には安き人にあれやと、いつかいたちの高ぶる歌を生きて滅びと共に喜び、今ぞ生まれし君をたたえよ。定めたまにし救いの時に神の御蔵を離れてくだり、御霊によりて乙女に宿り、人々の中に住むべきために今ぞ生まれし君をたたえよ。朝日のごとく輝き昇り、光をもって暗きを照らし、十字より入れし人を生かしめ、好きな命を与えるために今ぞ生まれし君を今ぞ生まれし今ぞ生まれし君をたたえ、今ぞ生まれし君をたたえよ。ハレルヤ。主に感謝します。お座りになって続けて賛美いたしましょう。いつもあなたといつもあなたと共にいてあげよう。苦しみからもあなたを守る
り静まりあなたを知る静まり静まりあなたを知るハレルヤ、恵みから信仰へと導いてくださる愛する天のお父様、その憐れみと愛に感謝し、賛美と栄光をお捧げします。この3年間、今もまだ収束しないコロナにより、多くの人々の環境が変わり、経済状況が激変し、それぞれに予想もしなかった苦しい患難事態を迎えましたが、礼拝者として永遠に変わらない御言葉の前にひざまずく恵みを心から感謝いたします。そしてこのコロナを通じて当然のように捧げていた礼拝がどれほど大きな恵みと祝福であるかを悟ることができたことは、同時に感謝の足らなさを覚える私たちの真実な悔い改めでもありました。礼拝で働かれる聖霊様の導きと感動をさらに慕い求めますので、私たちの霊性を回復させ、主に喜ばれる礼拝者として導いてください。先月、実り豊かな秋に一年の恵みを覚え、収穫感謝礼拝を捧げたのもつかの間、もうすでに冬を迎える準備に追われる季節となり、2022年も過ぎ去ろうとしています。一年の収穫を振り返りながら、その恵みを思い起こすとき、取るに足らない私たちを礼拝者として召してくださった主の憐れみに感謝するしかありません。新たな来年の収穫に向け、たとえ困難が来ようとも、その困難が忍耐を生み出し、忍耐が練られた品性を生み出し、その品性が希望を生み出すことを知るまで、聖霊様私たちを訓練し、助け導いてください。いつも礼拝に仕えてくださる賛美チームと奉仕者を感謝します。祈りである賛美がすべての重い煩いから私たちを解放し、心自由にして、御言葉の恵みを受け取ることができるよう、賛美の油注いで用いてください。そして、見えるところ、見えないところで大切な時間を捧げ、仕えてくださるすべての奉仕者を祝福してください。今日の聖なる日、聖餐式の恵みに心から感謝いたします。十字架のイエス様を黙想するとき、揺るがない救いの確信が与えられますように、聖霊様望んでください。流された尊い主の贖いの血潮により、命が与えられ、今日まで守られた感謝があふれる謙遜な一人一人となりますよう、聖霊様望んでください。昨日は神様に選ばれた12名の安守執事認職礼拝が執り行われました。数年ぶりの喜びの認職式であり、大勢の方々の祝福を受け、任命されたことを心から感謝し、主の皆を賛美します。神様の願いである宣教の使命を担う教会の礎として、また健全な共同体の発展と育成のため、神の知恵に満たされ、聖霊の油注ぎを受け、誠実を尽くし仕えられることを期待します。十字架の血潮が一人一人の職場と家庭を覆い、恵みと祝福の通路になることを心から願います。世界中の主の教会が一番活発に活動するご生誕を喜びと期待で迎える12月になりました。ご生誕をお祝いするとともに、イエス様を知らない人々の福音伝道のため、様々なプログラムが企画され、準備され、
多くの奉仕者が携わり開催されていきます。ここ日本ではクリスマスをまるでお祭りのように祝っている悲しい現実がありますが、この備えられたクリスマス行事を通して真のクリスマスの意味を悟る多くの人々が起こされることを期待します。特に17日のファミリークリスマス、24日のソプラノ歌手イ・ジヨン氏のコンサートには多くの知人友人を誘い合い、備えられた良き伝道の機会となりますよう祝福し用いてください。金曜礼拝にて QT セミナーを導いてくださった韓国御塗教会の養育本部長のシン・ギソプ牧師先生が御言葉を取り継いでくださいます。QT の重要性といかに適用し有益にしていくか、その奥義をわかりやすく教えてくださり感謝いたします。この時間、先生に知恵と知識の豊かな油注いで用いてください。心開いて御言葉を受け取り、主の御前に悩み、苦しみ、すべての重荷を下ろし、ただ無力な私自身を差し出します。宣言される御言葉の力と恵みが霊の深みにとどまり、否定的な思いや考えのすべてを打ち砕き、神様に出会う礼拝となりますよう聖霊様臨在してください。どんな時もイエス様から離れず、十字架のイエス様を見上げ歩む一人一人になりますよう、望みの主イエス様のお名前によりお祈りいたします。ハレルヤ、おはようございます。皆さんお互い、賛美を持って歓迎しましょう。平和、神の平和。平和、神の平和があなたにあるように、平和、神の平和があなたに満ち溢れますように。はい、ようこそ。はい、昨日、教会では認食礼拝がありまして、12名の新しいリーダーを立てました。イエス様のリーダーシップは使えるリーダーです。写真を見せてくださいますか？はい。私たちが君臨したり、そういうようなものではなく、偉くなることではなく、本当に主のために、教会のために見本になって、汗と涙を持って、ひざまずいて、主に教会に仕えるように、皆さん祈りで支えてください。本日は生産式があります。主の恵みがありますように、生産式は皆さん、私たちの霊の本当に大きな力ですね。儀式として皆さん考えないで、本当にキリストを信仰によって迎えると思って、生産に参加してください。リビングライフ12月号がありますので、また御言葉を忘れずに、御言葉によって、御言葉にとどまりますように願います。火曜日6日夜の9時はイスラエルのための取りなしの祈り会、ハイナイトがあります。子供のクリスマス会が今週土曜日10日2時より子供のクリスマス幼児科低学年ありますので、誰でも皆さん子供が来ることは自由です。誰でも来れますので、皆さん誘ってください。40日新年蒼天祈祷が12月12日から1月21日まで行われます。25と来年1日は休みですが、またこの期間を通して皆さん新しい新年を祈りで迎えるように、また皆さんよくこの場所で新年、年末新年、
争点とともに皆さん体をですね、皆さんの体を叩いて、主に従順する体に作るように皆さん頑張って争点に来てください。ファミリークリスマス17日土曜日6時半。また、7番はクリスマスコンサート24日土曜日6時半。この時はソプラノイジヨンさんが来ます。伝道の機会として用いてください。皆さんの手法にチラシがあると思いますので、それを誰かにまた渡しますように願います。순の集まりは12月25日まで行われます。来年はまた2月から再開します。教会のスタッフ、西田智子カウンセラーは、セミナーのために韓国訪問をします。それでは今日の聖書を読みたいと思います。今日の聖書は、ヨハネによる福音書15章5節です。ヨハネによる福音書15章5節。私はブドウの木、あなた方は枝です。人が私にとどまり、私もその人にとどまっているなら、その人は多くの実を結びます。私を離れてはあなた方は何もすることができないのです。アメン。それでは、12月の1週目、今年最後の生産式であります。共に私たちの信仰告白、使徒信条の信仰告白をもって生産式に入りたいと思います。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンディオ・ピラドのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、読みに下り、三日目に死人のうちより蘇り、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて、生ける者と死ねる者と裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、聖との交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信ず。アメン。私は主から受けたことをあなた方に伝えました。すなわち主イエスは渡されるよう、パンを取り、感謝の祈りを捧げた後、それを裂き、こう言われました。これはあなた方のための私の体です。私を覚えて、これを行いなさい。アメン。共に賛美しましょう。主をあがめるこの時
永遠に主のため生きるただ主のためパンを受け取ってください。これは私たちのために裂かれたイエス・キリストの体です。主の愛を覚えて共に感謝を持っていただきましょう。食事の後、同じように杯を取って言われました。この杯は私の血による新しい契約です。飲むたびに私を覚えてこれを行いなさい。共に賛美しましょう。これは私たちのために流されたイエス・キリストの血潮です。私たちは信仰を持ってイエス様の血潮が私の罪を清め、許し、洗ってくださることを信じます。どのような罪もイエス・キリストの血潮には罪を清め洗う力があります。私の恥ずかしいこと、私の苦しいこと、つまずいたこと、苦手なこと、すべてを主の御前で十字架に捧げます。主よ、あなたに救いを委ねます。あ
あなたの流されたこの血潮が全てを新しくしてくださると、それが神の力であることを信仰で受け入れます。その信仰によってこの血を飲みます。主よ、一人一人を神様清め洗い、また信仰の力によって生きるように一人一人を励ましてください。イエス・キリストの皆によってお祈りします。アメン。これはイエス・キリストの血潮です。感謝を持って共にいただきましょう。感謝の祈りをします。主にすべてを感謝し、またこの感謝が新しい恵みになりますように、イエス様の皆によってお祈りします。アメン。11月1週今日からアドベントに入ります。アドベントはクリスマスを待つという意味ですね。今日が1週目なので、今日1週目のろうそくをつけます。はい、今日のメッセージをしてくださる方は、おんぬり教会で養育本部長をなさっている新義섭先生です。先生は以前、スウォンおんぬり教会の担当牧師も務めており、その以前は牧師に献身する前は、韓国のキア自動車、車会社で全世界でその車を売る営業をされたそうです。で、日本にも来て、またアメリカでもイランでも、先生はですね、本当に情熱にあふれている方です。皆さん拍手で迎えたいと思います。반갑습니다. お会いできて嬉しいです。 어제 임직식과 또 오늘 9시 예배 또 지금 여러분 예배 드리는 그 모습을 보니까 너무 귀하고 아름다운 것 같습니다. 昨日の認職式、また9時礼拝、またこの時間礼拝を捧げている皆さんの姿を見たらとても尊いと感じました。 여러분을 통해서 이 땅에 잃어버린 영혼이 주님 앞에 돌아오는 놀라운 구원의 역사가 일어날 줄 믿습니다. 皆さんを通して失われた魂が主に戻ることができると信じます。 제가 수원 온누리교회를 섬길 때 교회를 정말 잘 섬기는 40대 직장인 순장님들이 눈에 보였습니다. 私がスウォンおんぬり教会に仕えたとき、教会をよく仕えている40代の순リーダーの男性と面談をしました。 그분들이 사실 한국에서 직장 생활하며 또 신앙 생활하기가 쉽지 않은 그런 환경임에도 불구하고 또 헌신적으로 섬기는 모습이 궁금했습니다. 彼らは10人ほどでしたが、韓国の忙しい社会の中で主に本当に献身的に仕えていることを見れば、その原因が何か知りたいと思いました。 그래서 그분들의 명단을 가지고 제가 한 분씩 이렇게 시간을 정해 만나서 면담을 했습니다. そして彼らの名簿を持って一人一人面談をしました。 한 분 만나면 보통 1시간에서 2시간 정도 이렇게 이야기했던 것 같습니다. 一人に出会うと1時間から2時間ぐらい話したと覚えています。 저는 그분들에게 어떻게 이런 환경 가운데 이렇게 믿음을 지키고 헌신하고 또 잘 섬길 수 있는지 그것에 대해서 알고 싶었습니다. 私は彼らが忙しい中でどうして主にそれほど使えることができるのか、それを知りたかったんです。
제 마음속으로 예상은 이분들이 온누리 교회에서 배운 큐티나 1대1 그리고 제자 훈련을 통해서 변화되지 않았을까 하는 그런 기대가 있었습니다. 私の思いでは彼らがオンヌリのキュッティ1対1、弟子訓練などを通して生まれ変わったからじゃないかなと思いました。 물론 그분들은 큐티도 했고 또 1대1을 통해 은혜를 받고 귀한 만남을 경험했고 또 몇 분들은 제자 훈련까지 다 받은 분들이었습니다. もちろん彼らはキュッティもしているし、1対1を通してまた恵まれて、また弟子訓練も受けた人も多くいました。 그런데 그분들을 다 면담하고 그들이 어떻게 이렇게 지속적으로 주님을 사랑하고 또 잘 섬기는지 그 답을 제 스스로 얻었습니다. 彼らに出会って、彼らが持続的に主によく仕えて、仕えている、その原因を分かりました。 사회생활을 하면서 교회에서 제시하는 모든 훈련을 다 받을 수는 없었을 것입니다. 彼らはもちろん社会生活をしながら教会の訓練を全部受けることはできなかったはずです。 그런데 그들 가운데 공통적으로 보이는 것은 주님을 사랑한다는 겁니다. しかし彼らの中に共通点は主をとても愛しているということでした。 그들 안에 주님을 만난 그 감격, 구원의 확신이 분명히 있었습니다. 彼らの中に主に出会った救いの感激、確信がありました。 그것을 붙들고 정말 치열하게 믿음을 지키며 살아가고 있었습니다. それを持って本当に切実に信仰を守って生きていました。 우리는 하나님의 형상으로 지음받은 하나님의 백성입니다. 我らは神の似姿によって作られた民です。 그러므로 우리 내면에 창조주 하나님을 닮기 원하는 열망이 우리 안에 있습니다. だから私たちの内面には創造主神様に似ていきたいという情熱があります。 주님을 만난 사람은 예수님의 장성한 분량에 이르기까지 자라기 원하는 그런 열망이 있습니다. 主に出会った人はイエス様の姿まで成熟したいという情熱があります。 그렇다면 어떻게 하면 주님의 모습까지 자라가는 변화와 성숙의 열매를 맺을 수 있을까요? どうすればイエス様に至るまでの成熟と変化をもたらすことができますか？ 그 비결은 우리가 예수님 안에 거하는 것입니다. その秘訣は私たちがイエス様にとどまることです。 하나님께서 우리에게 찾으시는 것은 변화와 성숙의 열매입니다. 神様が私たちに求めるのは変化と成熟の実です。 하나님은 화려한 꽃이 아니라 열매를 찾으십니다. 神様は派手な花より実りを求めます。 예수님은 반복해서 우리에게 자라라고 열매를 맺으라고 그렇게 말씀하십니다. イエス様は繰り返して私たちに成長しなさい、実を結びなさいと言われます。 오늘 읽은 요한복음 15장 그 앞에 말씀 2절 말씀입니다. 2절 말씀을 우리가 한 목소리로 같이 읽겠습니다. さっきの聖書の前にある2節を読みましょう。どうぞ。私の枝で実を結ばないものはすべて父がそれを取り除き、実を結ぶものはすべてもっと多く実を結ぶように刈り込みをなさいます。 하나님은 열매에 관심이 있으십니다. 神様は実りに関心があります。 그래서 열매 맺지 않는 가지는 제해버리라고 말씀하십니다. だから実を結ばない枝は取り除きます。 그 뒤에 15장 8절 말씀도 우리가 함께 읽겠습니다. また後ろにある8節も読みます。どうぞ。あなた方が多くの実を結び、私の弟子となることによって、私の父は栄光をお受けになります。 하나님은 우리가 과실을 많이 맺기 원하십니다. 神様は私たちが実を結ぶこと、多く結ぶことを願います。 그때 하나님 아버지께서 영광을 받으십니다. その時、神様が栄光を受けます。 예수님은 제자들에게 열매 맺는 비결을 잘 가르쳐 주셨습니다. イエス様は弟子たちに実を結ぶ秘訣について教えてくださいました。 오늘 함께 읽은 말씀처럼 열매를 맺기 위해서는 예수님 안에 거해야 합니다. 今日聖書のように実を結ぶためにイエス様にとどまることが大事です。 5절 말씀
우리 아까 본문으로 읽었는데요. 이것도 한번 같이 읽었으면 좋겠습니다. 5節もう一回読みましょう。どうぞ。私はブドウの木、あなた方は枝です。人が私にとどまり、私もその人にとどまっているなら、その人は多くの実を結びます。私を離れては、あなた方は何もすることができないのです。 우리가 성장하기 위해서, 열매를 맺기 위해서는 반드시 예수님 안에 거해야 합니다. 私たちが成長するために、実を結ぶためには必ずイエス様にとどまる必要があります。 말씀처럼 예수님을 떠나서는 아무것도 할 수 없기 때문입니다. 聖書のようにイエス様を離れては何もできないからです。 여기서 우리는 세상에서 말하는 성공과 그리고 하나님이 찾으시는 열매를 구분할 줄 알아야 합니다. ここで私たちは、世的な成功と神様が求められる実を区別する必要があります。 성공은 하나님 없이도 가능합니다. 成功は神様がいなくても可能です。 하나님 믿지 않는 사람도 성공하죠. 神様を信じない人も成功します。 때로 큰 업적을 이룹니다. 大きな仕事もします。 보면 성공은 실력이 있으면 가능한 것 같습니다. 実力があれば成功できます。 능력이 있으면 가능합니다. 能力があればできます。 재능을 발휘함으로써 성공할 수 있습니다. 才能を発揮することによって成功はできます。 때로 인간적인 인맥으로 가능하기도 합니다. 時には人間的な人脈でも可能です。 인간적인 협력으로 가능합니다. 人間的な協力でも成功はできます。 그러나 열매는 다릅니다. しかし、実りは違います。 열매는 우리 자신의 힘으로 맺는 것이 아닙니다. 実は自分が結ぶことじゃないです。 열매는 하나님과 함께함으로, 하나님과 연합함으로 가능합니다. 実は神様と共に連合するから実ることができます。 여러분 한번 생각해 보십시오. 성공은 했지만 여전히 미숙한 사람들을 많이 볼 수 있습니다. 皆さん考えてみてください。成功はしていますが、でも未熟な人を周りでよく見ます。 이기적인 사람도 볼 수 있습니다. 自己中心的な人もいます。 때로 파괴적인 사람도 있습니다. 時には破壊的な人もいます。 성공했다고 사람들을 함부로 대하고 조종하는 사람들도 있습니다. 成功したからといって人を軽く見たりコントロールする人もいます。 성공한 후 교만해진 사람들을 봅니다. 成功した後高慢になった人も見ます。 그런 사람들을 보면 성공이고 성숙은 아님을 알 수 있습니다. そのような人を見ると成功が成熟を意味することではないことがわかります。 성공이 무조건 성숙을 보장해 주는 것이 아닙니다. 成功が必ず成熟になることではないです。 성공은 인간의 노력의 산물일 때가 있습니다. 成功は人間の努力の産物の場合があります。 제가 이렇게 말한다고 해서 성공을 경시하거나 인간적인 노력이나 성취를 무시하는 것이 아닙니다. だからといって成功というのを軽く見たり、人間の努力を軽く見て私が言っているのではありません。 하나님은 우리에게 그 이상을 기대하신다는 사실을 말씀드리는 것입니다. ただ神様は成功以上のものを私たちに求めるということが言いたいんです。 하나님은 성실한 인격을 원하십니다. 神様は誠実な人格を求めます。 섬김을 원하십니다. 使える人を求めます。 여러분, 이 모든 것은 하나님과 함께함으로 가능합니다. このすべては神様と共にいるからこそ可能です。 그러므로 우리 그리스도인도 성공할 수 있습니다. 私たちのクリスチャンも成功できます。 큰 업적을 이룰 수 있습니다. 大きな仕事もできます。 여러분, 인간의 노력만으로도 성공하고 큰 성취를 이루는데 하나님이 도와주신다면 얼마나 더 큰 업적을 이루겠습니까? 人間の努力だけでも大きな仕事ができるならば、神様が助けてくだされば、どれほどさらに大きなことができるでしょうか。 그러므로 주님과 함께하는 그리스도인은 이미 성공한 사람입니다. だから、主と共にいるクリスチャンはもうすでに成功した人であります。 그러나 중요한 것은 하나님의 도움을 받아 형통한 사람은 형통한 후에 열매가 다르다는 것입니다. しかし大事なのは、神様の力によって実を結んだ人は、その実が
普通の身とは全く違うということです。 그들은 성공한 후에도 그 인격이 더욱 빛을 발하게 됩니다. 彼らは成功した後でもその人格がもっと輝きます。 더욱더 하나님의 영광을 드러내는 삶을 삽니다. もっと神様の栄光を表す生き方をします。 더 겸손한 삶의 태도로 살아갑니다. もっと謙遜な態度で生きていきます。 자기를 초월해서 다른 사람을 섬기는 삶을 살게 됩니다. 自分を超えて他人に仕える生き方をします。 현재 제가 섬기는 공동체의 한 장로님께서 지난 봄에 천국으로 가셨습니다. 私が仕えている共同体の一人の長老がこの春天に召されました。 그분은 돌아가실 때 100세까지 사셨는데 돌아가신 때까지 정말 예수의 향기를 바라는 삶을 사셨습니다. 100歳で天に召されましたが、その時までキリストの香りを放つ人でした。 그분을 제가 처음 만난 것은 오래전에 러브 소나타에 올 때마다 그 장로님을 뵙고 함께 이야기를 나눈 적이 있습니다. 日本のラブソナタに来るたびにその長老と出会い、深く話す機会がありました。 얼마나 헌신적으로 섬기시고 사랑하고 또 따뜻하고 잘 돌봐주시는지 제가 큰 감명을 받았었습니다. どれほど献身的に仕え、愛し、温かくて、そして励ましてくれるか、私は本当に感動しました。 돌아가신 후에 천국 환송 예배를 할 때 제가 그분에 대해서 잘 알지 못했던 많은 것들을 다시 알게 되었습니다. その葬儀の中で天国に見送るときに私はその方についてもっと多くのことを知るようになりました。 제 마음속에 큰 존경심이 이렇게 솟아났습니다. 私の心に大きな尊敬の心がもっと膨らみました。 그분을 마지막 보내는 천국 환송 예배 때 많은 분들이 오셔서 함께 아쉬워하고 슬퍼하고 그리고 또 주님께 감사했습니다. その葬儀の中で多くの方が来て、その方について寂しいながらもその方について話してくれました。 그분의 삶을 소개할 때 제가 들은 것으로 또 영상으로 많이 은혜를 받았는데 그분은 한동대학에 자기 전생에 모으셨던 돈을 한국 돈으로 100억을 이렇게 기부하신 분이십니다. その方は自分が一生貯めていた10億円のお金を한동大学に寄付しました。 그뿐 아니라 공동체나 교회에 어려운 사람이 있다는 소식을 들으면 담임 목사님께 찾아가서 이분을 도와달라고 그렇게 또 헌금하시고 도움을 이렇게 행하셨던 분이십니다. そして教会に何か苦しい立場にいる人のことが分かったら、主任牧師先生のところに行って、あの人を助けてくださいと言って、知らないところで献金してくれました。 그분이 늘 주님의 말씀대로 순종하는 삶을 살았기에 그 자녀들도 함께 동의하고 얼마나 귀하게 또 훌륭한 일을 감당하는지 모릅니다. その方がそのような生き方をしたので、その子供たちもその寄付にみんな同意してくれました。 그분은 사치하지 않으시고 정말 검소하게 그렇게 한 노인처럼 그렇게 사셨지만 그의 삶의 열매는 얼마나 크게 아름답게 향기를 발하는지 모릅니다. その方は本当に節約して普通に暮らしましたが、その方から出ていくキリストの香りは大きかったんです。 여러분 이처럼 풍성한 열매를 맺기 위해서 우리가 예수님 안에 거한다는 것, 그것은 무엇을 의미하는 것입니까? そのような豊かな実を結ぶためにイエス様にとどまるというのはどんな意味でしょうか？ 가장 먼저 우리가 예수님 안에 거한다는 것은 예수님 사랑 안에 거하는 것입니다. まず第一、イエス様にとどまるというのは、イエス様の愛にとどまるという意味です。 여러분 예수님의 그 친밀한 사랑 안에 거하십시오. イエス様の親密な愛にとどまってください。 요한복음 15장 9절 10절 말씀을 우리 함께 읽겠습니다. ヨハネ15章9、10を読みます。一緒にどうぞ。父が私を愛されたように、私もあなた方を愛しました。私の愛にとどまりなさい。
私が 아버지의 私の 명령을 父の 지키고 戒めを 아버지의 守っ 사랑 안에 て 있는 것 같이 父の愛 너희도 に 내 とどま 계명을 っているの 지키면 と同じ 내 よう 사랑 안에 に 있을 あなた 것이다. 方も私の戒めを守るなら私の愛にとどまっているのです。 여러분, 친밀함을 위해서는 가까이 있어야 합니다. 親密のためには近づくことが必要です。 가까이 있음으로 친밀해지고 또 연합함으로 더 친밀하게 됩니다. 近くいるから親しくなる。また連合するから親しくなります。 그 안에 거한다. 이것은 연합인데 연합은 하나가 되는 것입니다. とどまるというのは連合です。そして連合は一つになる意味です。 예수님과의 관계도 마찬가지입니다. イエス様との関係も同じです。 우리가 영적으로 연합하기 위해서는 예수님께 가까이 나아가야 합니다. 私たちが霊的に連合するためにはイエス様の近くにいる必要があります。 또 친해지기 위해서는 함께 오랜 시간을 가져야 합니다. 親しくなるためにはまた共に長い時間を過ごす必要があります。 제가 이번에 오사카에 와서 우리 목사님과 함께 시간을 보내면서 이제 이전보다 더 친해진 것 같고 좀 더 잘 알게 된 것 같습니다. 私が大阪に来て、いい先生と一緒に長い時間一緒にいたらもっと親しくなり、お互いがもっとよく知るようになりました。 여러분, 친밀한 사랑은 결코 저절로 되어지지 않습니다. 親密な愛は自然に生まれるものではありません。 늘 예수님의 친밀한 사랑 안에 거하시기를 바랍니다. いつもイエス様の親密な愛にとどまる皆さんでありますように、主の名によって祝福します。 두 번째, 예수님 안에 거한다는 것은 예수님 말씀 안에 거한다는 것입니다. 2番目、イエス様にとどまるのは、イエス様の御言葉にとどまる意味です。 예수님의 말씀 안에 거하십시오. イエス様の御言葉にとどまってください。 예수님이 바로 말씀이십니다. イエス様イコール御言葉です。 요한복음 8장 31절 말씀도 같이 읽습니다. ヨハネの8章31節どうぞ。イエスはご自身自分を信じたユダヤ人たちに言われた。あなた方は私の言葉にとどまるなら本当に私の弟子です。 우리는 말씀 안에 거해야 합니다. 私たちは御言葉にとどまるべきです。 말씀 밖을 넘어가서는 안 될 것입니다. 御言葉の外にいてはいけません。 여러분, 말씀 없이는 우리에게 어떤 열매도 없습니다. 御言葉なしには実りもありません。 영적 성장에 있어서 가장 중요한 것은 거룩입니다. 霊的な成長において大事なのは清さです。 거룩의 열매는 말씀입니다. 清さの実は御言葉です。 말씀이 없이는 우리는 거룩해질 수 없습니다. 御言葉なしには清くなれないです。 요한복음 17장 17절에 이것을 말씀합니다. ヨハネの17章17節にこう書かれています。 함께 읽습니다. 読みましょう。真理によって彼らを性別してください。あなたの御言葉は真理です。 말씀은 생명의 양식입니다. 御言葉は命の食べ物です。 우리 영혼은 하나님의 사랑을 먹고 자랍니다. 私たちの霊は神の愛を食べて育ちます。 또한 하나님의 말씀을 먹고 자랍니다. また神様の御言葉を食べて育ちます。 사람은 떡으로만 살 수 없습니다. 人はパンだけで生きるものではないです。 하나님의 입에서 나오는 모든 말씀으로 살 수 있습니다. 神様の口から出る御言葉で生きることができます。 그래서 우리 영혼을 살리는 것은 말씀입니다. 私たちの霊を生かすのは御言葉です。 우리 영혼에 힘을 공급하는 것은 말씀입니다. 霊に力を注ぐのは御言葉からです。 그러면 말씀을 많이 공급받을수록 우리 영혼은 더 풍성한 열매를 맺습니다. 御言葉を多く受け入れると私たちの霊は多くの実を結びます。 말씀을 읽고 암송하고 묵상하고 공부하고 실천하십시오. 御言葉を読み、覚え、黙想し、勉強し、実践してください。 말씀에 사로잡힌 인생이 되시기를 바랍니다. 御言葉に捉えられた人生になりますように願います。 말씀을 공부할 때 신앙의 체계가 잡힙니다. 御言葉を勉強するとき、信仰の形がしっかり立ちます。 말씀이 없는 사람, 미숙한 사람은 쉽게 요동칩니다. 未熟な人、御言葉のない人はすぐ揺れ動きます。 간사한 교훈에 쉽게 빠져듭니다. 悪しき教訓に騙されやすいです。 신앙의 체계가 없기 때문에 그렇습니다. 信仰の形がしっかりしていないからです。 성경 공부를 부지런히 하면 신앙의 체계가 섭니다. 聖書をよく学ぶと信仰の形が立ちます。
그때 우리는 요동치 않는 신앙의 단계에 들어가게 됩니다. その時、揺れ動かない信仰の段階に入るんです。 아까 말씀드린 우리 40대 손을 섬기는 우리 순장님들의 공통점도 이것이었습니다. さっき話した40代の孫リーダーの男性たちの共通点はまたこれでした。 세상 속에 살며 자기의 신앙을 지키기 위해 말씀을 나누고 공부하는데 온 힘을 다 쏟는 모습을 보았습니다. 世の中で自分の信仰を守るために御言葉を分かち合い勉強するのにとても大きな力を注いでいました。 말씀에 굳게 서면 자신만 굳게 서는 것이 아니라 다른 사람까지도 굳게 세우는 단계에 들어가게 됩니다. 御言葉にしっかり立つならば自分だけじゃなくて他人もしっかり立ってさせることができます。 세 번째, 예수님 안에 거한다는 것은 기도 안에 거하는 것입니다. 3番目、イエス様にとどまるとは祈りにとどまることです。 예수님과 대화하는 기도 안에 거하십시오. イエス様と会話する祈りにとどまってください。 요한복음 15장 7절 말씀입니다. ヨハネ15章7節を読みましょう。あなた方が私にとどまり、私の言葉があなた方にとどまっているなら、何でも欲しいものを求めなさい。そうすればそれが叶えられます。 예수님의 말씀을 받는다는 것은 예수님의 음성을 듣는다는 것입니다. イエス様の御声、言葉を受けるというのは、イエス様の御声を聞く意味です。 예수님의 음성을 들었다면 그 후에는 우리가 예수님께 다시 말씀드려야 합니다. イエス様に御声を聞いたら、また私たちの方からイエス様に話すべきです。 그것이 기도입니다. それが祈りです。 기도는 독백이 아닙니다. 祈りは独り言ではないです。 기도는 대화입니다. 祈りは会話です。 여기서 우리는 말씀과 기도가 함께 가는 것을 배웁니다. ここで御言葉と祈りが一つセットになっているのを見ます。 말씀을 통해 하나님의 음성을 듣고 하나님의 뜻을 알고 기도를 통해서 하나님께 말씀을 드리는 것입니다. 御言葉を通して神様の声を聞き、思いを知り、祈りを通して私の思いを語ることです。 이것이 영성 생활입니다. これが霊の生活です。 기도가 소중한 것은 이 기도가 우리 영혼의 호흡이기 때문입니다. 祈りが大事な理由は、祈りが霊的な呼吸だからです。 숨 쉬지 않고는 살 수 없는 것처럼 기도하지 않고는 살 수 없습니다. 息ができなければ生きられないように、祈りがなしには霊的に生きられないです。 기도가 없는 그리스도인은 가장 무능력합니다. 祈りのないクリスチャンは無能力なクリスチャンです。 말씀과 기도는 함께 가야 합니다. 御言葉と祈りはセットです。 말씀이 없는 기도는 무력합니다. 御言葉なし祈りは無力です。 반면 기도가 없는 말씀도 무력합니다. 祈りのない御言葉も力がありません。 예수님과 쉬지 말고 기도하십시오. 主とイエス様と絶えず祈ってください。 말씀을 붙잡고 기도하십시오. 御言葉を握って祈ってください。 예수님께 모든 것을 솔직하게 털어놓으시길 바랍니다. イエス様にすべてを正直に語ってください。 예수님의 음성을 들으십시오. イエス様の御声を聞いてください。 여러분, 예수님의 음성에 관심을 가지셔야 합니다. イエス様の御声に関心を持つ必要があります。 예수님의 음성을 듣는 법을 배워야 합니다. イエス様の御声を聞く方法を習う必要があります。 하나님은 우리가 기도할 때 들으십니다. 神様は私たちの祈りを聞いてくださいます。 우리의 기도에 응답하십니다. 私たちの祈りに応えてくださいます。 네 번째, 예수님 안에 거한다는 것은 예수님이 약속하신 성령님 안에 거하는 것입니다. 4番目、イエス様にとどまるとは、イエス様が約束してくださった聖霊にとどまる意味です。 예수님이 약속하신 성령님 안에 거하십시오. イエス様が約束してくださった聖霊様にとどまってください。 성령님은 바로 예수님의 영입니다. 聖霊様こそイエス様の霊です。 그리스도의 영입니다. キリストの霊です。 그런 까닭에 우리는 성령님을 통해 예수님 안에 거하는 것입니다. だから聖霊様を通してイエス様にとどまることができます。 이것을 요한복음 14장 16절 17절에서 이렇게 말씀하고 있습니다. ヨハネの福音書14章16、17でこう書かれています。一緒にどうぞ。そして私が父にお願いすると、父はもう一人の助け主を与えに
ってくださり、その助け主がいつまでもあなた方と共にいるようにしてくださいます。この方は真理の御霊です。世はこの方を見ることも知ることもないので、受け入れることができません。あなた方はこの方を知っています。この方はあなた方と共におられ、またあなた方のうちにおられるようになるのです。 성령님 안에 거할 때 우리는 성령의 열매를 맺게 됩니다. 聖霊様にとどまるとき、聖霊の御霊の実を結びます。 성령의 열매는 예수님의 인격을 의미합니다. 御霊の実はイエス様の人格を意味します。 우리가 성령의 열매를 맺기 위해서는 예수님 안에 거해야 합니다. 我らが聖霊の実を結ぶためには、聖霊様にとどまるべきです。 성령님 안에 거할 때 우리는 성령의 은사를 받게 됩니다. また、聖霊様にとどまるとき、聖霊の賜物を受けます。 우리가 하나님의 일을 할 때 풍성한 열매를 맺기 위해서는 성령의 은사를 따라 일해야 합니다. 我らが神様の働きを知って聖霊の実を結ぶためには、聖霊の賜物によって働く必要があります。 하나님은 우리가 무조건 열심히 일하는 것보다 성령의 은사를 따라 일하기를 원하십니다. 神様は私たちが無条件で熱心に働くより、聖霊様の賜物によって働くことを願います。 그럴 때 우리는 풍성한 열매를 맺습니다. その時、豊かな実を結びます。 성령님 안에 거할 때 우리는 성령의 능력을 받습니다. 聖霊にとどまる時、聖霊の力を私たちは受けます。 우리가 성령의 능력을 받으면 우리는 또한 전도의 열매를 맺게 됩니다. 私たちが聖霊の力を受けると、また伝道の実を結びます。 하나님께서 우리에게 예수님이 약속하신 성령님을 보내주신 가장 중요한 이유는 바로 이 복음을 전하는 것, 영혼을 살리는 그리고 세계 복음화를 위해서입니다. 神様が私たちにイエス様の約束してくださった聖霊を使わせてくださったのは伝道のために、宣教のためにです。 사도행전 1장 8절 우리가 잘 아는 말씀인데 함께 읽겠습니다. 使徒行伝1章8節、よく知っている言葉ですが読みましょう。どうぞ。しかし聖霊があなた方の上に臨むとき、あなた方は力を受けます。そしてエルサレム、ユダヤとサマリアの全土、さらに地の果てまで私の証人となります。 요한복음 15장 5절은 예수님 안에 거하라고 말씀합니다. ヨハネの15章5節には、イエス様にとどまりなさいと言っています。 예수님 안에 거함으로 열매를 맺으라고 말씀합니다. イエス様にとどまることによって実を結びなさいと言っています。 예수님 안에 거함으로 열매를 맺는 것은 수동적입니다. イエス様の中にとどまって実を結ぶのは主導的なことです。 어떤 의미에서 열매는 가지가 노력해서 맺히는 것이 아니라 가지가 거기에 붙어 있으므로 맺히는 것입니다. ある意味で実は、枝がそこで努力して実を結ぶことではなく、枝が木にくっついているからこそ実を結ぶんです。 열매 맺는 가지가 한 일은 무엇입니까? 다만 나무에 붙어 있는 것뿐입니다. 実を結んだ枝が何を役割をしたでしょう、努力したでしょうか。それは木にくっついていただけです。 우리가 예수님 안에 거한다는 것도 같은 의미입니다. 私たちがイエス様にとどまる意味も同じです。 예수님 안에 거할 때 우리는 성령의 열매가 저절로 맺히게 됩니다. イエス様にとどまるとき、私たちは聖霊の実を自然に結びます。 예수님 안에 오래 거할수록 우리는 예수님이 공급해 주시는 모든 능력을 통해 성령의 열매를 풍성히 맺게 됩니다. イエス様に長くとどまればとどまるほど、イエス様の力によって、御霊の実をもっと豊かに結ぶことができます。 열매를 맺기 위해 우리가 할 일은 아무것도 없습니다. 実を結ぶために私たちがすべきことは何もありません。 다만 예수님 사랑 안에 거하고 말씀에 거하고 기도 안에 거하고 성령님 안에 거하는 것밖에 없습니다. ただ、イエス様の愛に、御言葉に、祈りに、聖霊にとどまっていることだけです。 이렇게 예수님 안에 거함으로 우리 모두가 다 거룩한 성품의 열매를 맺어 우리에게 주신 사명 아름답게 완수하는 오사카 온누리교회 모든
성도님들이 다 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. このようにイエス様にとどまって豊かな実を結び、主から与えられた使命を美しく果たす大阪お塗り教会の皆さんでありますように、主の名によって祝福します。 기도하겠습니다. お祈りします。 하나님 아버지, 우리 모두가 다 예수님 안에 거하게 하여 주시옵소서. 天の神様、私たちがみんなイエス様にとどまりますように助けてください。 예수님의 사랑 안에 거하고 말씀 안에 거하고 기도 안에 거하고 성령님 안에 거하게 하여 주시옵소서. イエス様の愛に、御言葉に、祈りに、聖霊にとどまりますように助けてください。 그리하여 거룩한 열매를 풍성히 맺고 이 땅을 변화시키는 세상의 소금과 빛으로 그 사명 감당케 하여 주시옵소서. それで豊かな実を結び、この世を変えていく神様の塩と光の役割をすることができますように。 예수님 이름으로 기도합니다. イエス様の皆によってお祈りします。アーメン。皆さん共に立って主に賛美を捧げましょう。 主の皆を褒めたたえます。12月に入り、主の御前で聖餐を行い、神様クリスマスを待ち望む季節に入りました。主は私たちが今年結んだ実を数える時であります。主よ、来年のためにまた種をまく一人一人でありますように助けてください。いつも感謝と献身の思いを持って主の御前に近づくものでありますように。主よ、この捧げ物を捧げます。一人一人を覚え、また神様が一人一人の上にさらなるあなたの御恵みを
祝福を、健康、財政的な恵みをさらに与えてください。願わくは主イエスキリストの恵み、神の愛、聖霊の導きが、主と共に歩み、主にとどまり、実を結んでいく一人一人の上に、今も後も、とこしえまであらんことを。アーメン。